小林誠司。球界屈指のイケメンである甘いマスクとは裏腹に、二塁への送球タイムが 1.9 秒という超強肩捕手であり、フレーミング技術も高く評価されています。ゴールデングラブ賞や日本代表の正捕手を務めたこともあり、守備力が非常に高い捕手です。しかし近年、小林は巨人の正捕手とは言えない状況が続いています。大舞台の経験もあり、守備力では絶大の信頼を得ている小林を使わないことに、多くの野球解説者は原辰徳監督の好き嫌いとしか思えないとコメントしています。2020年の東京ドームでの阪神戦では、試合終了後に原は小林とのハイタッチの瞬間に手を下げスルー。こういったこともあり、放出リストに入っているのではという憶測や、毎年のようにトレードの噂も出ている小林。実際に原と小林には確執があるのでしょうか。順調な船出。大阪生まれの小林は、中学時代の仙北ボーイズでは藤浪晋太郎投手の先輩でした。広島広陵高では野村雄介投手と黄金バッテリーを組み、3年春夏と甲子園に連続出場、夏は準優勝に導きました。その後、同志社大、日本生命とエリート街道を歩み、2013年ドラフトで東京ガス石川歩夢投手の外れ1位で巨人へ入団。巨人が社会人捕手をドラフト1位で指名するのは史上初でした。当時原は、結果として彼を1位で指名できたのはこれはもう素晴らしい、甲乙つけがたいドラフト1位だと思っているとコメントしています。阿部慎之助捕手の後継者と期待され、巨人に入団した小林の守備面での評価は入団後も高く、課題は打撃とされていました。プロ1年目の2014年シーズン、小林は4月6日の中日戦で早くもスタメン出場を果たすと、初ヒットを記録。4月10日には猛打賞も達成。5月7日にはプロ入り初本塁打を放つなど、打撃面でも活躍。原巨人がセリーグ3連覇を達成した小林のルーキーイヤーは、63試合出場のうち29試合でスタメンマスクをかぶり、打率2割5分5厘、2本塁打14打点を挙げました。即戦力として9打点以上といえる成績を残し、オフには日米野球で日本代表に選出され、さらに2015年の開幕前には侍ジャパン入りも果たしました。小林のプロ野球人生は順調な船出と言えたでしょう。偉大な前任者。2015年、この年36歳になり、キャリアの晩期に差し掛かった阿部捕手。原は阿部の一塁手へのコンバートを推し進めていました。阿部の後継者の筆頭は小林でした。プロとしての経験値はまだまだ未熟と言えましたが、前年の成績と日本代表での経験を踏まえて、原は開幕戦のマスクを小林に託しました。菅野智之投手とバッテリーを組んで開幕戦に出場した小林は、7回を1失点に抑え、エースの白星獲得に貢献。その後も試合に出場していく小林でしたが、打率が1割台から抜け出せず、首脳陣からも前年の打撃はまぐれだったのではと疑問が生じ、5月20日にはプロ入り後初の2軍落ちを経験します。7月中旬には1軍復帰を果たした小林は、結局シーズン通算70試合出場。スタメン出場は56試合と、捕手陣の中で最も多くスタメンマスクをかぶりましたが、打率は2割2分6厘と低迷。それでも守備の貢献度を鑑みれば、妥当な成績と言えたかもしれません。しかし、上昇軍団としてヤクルトに4連覇を阻まれた巨人にとって、小林の成績は満足がいくものではなかったはずです。また捕手ながら、2012年には首位打者と打点王に輝いた阿部の全盛期を知っている原監督にとって、打てない捕手が打線を分断する姿はやりきれなかったのでしょう。クライマックスシリーズ最終ステージでは2試合連続完封負けをするなど、バッティングが振るわなかった巨人打線。原は打線が1点も取れなくてはと嘆き、試合後に原は球団に辞意を申し入れ、2006年からの10年間で6度のリーグ優勝と2度の日本一を果たした第二次政権にピリオドを打ちました。意外性の男。2016年シーズンに高橋由伸監督が就任すると、小林は正捕手として起用されます。しかし打撃は改善されず、2016年は打率2割4厘、
2017年は打率2割6厘と2年連続で規定打席到達での最低打率でした。しかし小林は守備能力を買われ、2017年 WBC 第4回大会に侍ジャパンに選出されます。 WBC 直前までは第3捕手という立場でしたが、直前の強化試合の結果を受けて小久保裕紀監督は本番では小林をスタメンに抜擢。最初は誰もが半信半疑であり、正捕手不在と不安視する声も小さくありませんでした。迎えた1次ラウンド初戦、キューバ戦、小林は初打席で送りバントを2度失敗。スタンドからはため息が漏れ、東京ドームには打撃は期待してないけどせめてバントぐらい決めてくれ、本当に小林で大丈夫なのかという空気が充満していました。しかしバント失敗直後、外角へ逃げていくスライダーに食らいつき、センター前ヒットとなります。観客は大歓声を上げます。このヒットによりファンの小林に対する視線は変わりました。3打席目には内野安打を放ち、5打席目にはダメ押しの犠牲フライを放ち、小林はチームの初戦の勝利に貢献。1次ラウンドのオーストラリア戦ではリリーフの中日岡田俊也投手が突然制球を乱し、ストライクが全く入らなくなるシーンがありました。すると小林は絶妙のタイミングでマウンドに歩み寄り、岡田に声をかけ、その直後に併殺打でピンチを切り抜けました。試合後小久保は、今日の小林の声かけは最高だったと手放しで小林を絶賛。小林は攻守においてチームに欠かせない存在となっていました。当初は期待値の低かった打撃についても、小林が打席に入るたびに場内からの歓声が大きくなっていき、ファンも次はどんなことが起きるのかと小林の意外性に酔いしれていました。その後の小林はまさに大車輪の活躍。中国戦では貴重なツーランホームラン、強敵オランダ戦ではタイムリー安打、続くキューバ戦、イスラエル戦でもタイムリーを放ちます。この大会の小林は7試合の出場で打率4割5分、本塁打1本、6打点、 OPS1.055 の成績を残しました。これは歴代の侍ジャパン正捕手と比べてもトップクラスの成績であり、メジャーを代表する捕手、プエルトリコ代表のモリーナとのベストナイン論争が巻き起こるほどでした。この小林の活躍には辛口で知られ、日本球界を代表する名捕手、監督であるノムさんこと野村克也氏も舌を巻きました。久しぶりに見る名捕手、小林はあまり注目していなかったけど、この WBC で非常に俺の脳裏に焼き付けられたよ。長生きはできないけど、小林を見るのを楽しみにグラウンドに行きます。しかし小林はこの年のペナントの前半戦の成績は打率1割9分、0本塁打、12打点と打撃不振。しかしこの年の球宴で小林は初打席でオールパシフィックの金子千尋投手からレフト席中段へ運ぶ本塁打を放ちます。観客も思わずどよめき、オールセントラルの監督を務めた高橋も首をかしげ Why? のポーズを取り、ベンチに戻った小林のハイタッチを拒否し、シーズン中に打てよと言わんばかりに頭をどつきます。テレビ中継のゲスト席で見守っていた同僚の坂本勇人選手も、シーズンで打ってほしいですねと苦笑。打たれた金子ですら思わず苦笑いを浮かべたほどでした。2017年の小林には意外性の男というイメージがつきました。なぜ正捕手になれないのか。その後2019年より巨人の監督には原が就任し、第3次政権が発足。4年ぶりに小林と再会した原でしたが、小林への評価はシビアでした。キャンプ中には小林に打率2割4分のノルマを課しつつ、もう5年目、もう打てないかと思えば腹も立たないとピシャリ。また2020年シーズン開幕からわずか3戦目の6月21日に左手首に支給を受けて左尺骨を骨折。約3ヶ月の長期離脱を経て9月中旬に一軍復帰した小林でしたが、打撃不振が改善されず、10月18日からファームで再調整となりました。すると今度は2軍戦で右手人差し指を負傷し、日本シリーズまでの完治は見込めなくなってしまいました。そして記者から小林について聞かれた原は、小林は野球選手じゃないもん、元だもんと
刺激的な発言をします。事実上の戦力外の通達かと思いきや、この発言の真意について原は、試合に出られないほどの怪我をしてるって野球選手じゃないよ、そんなの。野球選手って野球ができることを野球選手って言うんだよな。やっぱり職場放棄ですよ。職場放棄ほど社会人としていけないことはないでしょう。仕事ができるできないはともかくとしてもね、職場放棄はやっぱり許されないと語っており、怪我の経緯はさておき、結果として戦力になれないのであれば元選手に過ぎないという意味合いでした。原は2019シーズンに FA で西武から住谷銀次郎捕手を獲得し、阿部も捕手に戻しました。それ以降も打撃面では飛び抜けている大城卓三捕手や、総合力の高さには定評がある岸田幸典捕手を併用する起用法を見せています。小林は2016年、17年と2年連続して巨人の正捕手として試合に出場し、2塁まで矢のような送球が投げられる肩の強さ、盗塁阻止率は12球団でナンバーワンという絶対的な守備能力を誇り、投手陣の信頼を得たかのように思えましたが、原は小林をファーストチョイスにすることはありませんでした。しかし原だけでなく、小林を抜擢した高橋監督ですら、彼には正直まだまだ不満があると発言していました。小林に足りないものとは一体何なのでしょうか。 WBC での活躍を受けて小林を絶賛したノムさんの言葉にその要因が隠されているかもしれません。ノムさんは小林の捕手としての能力を認めながら、あるいは認めているからこそ小林が巨人の正捕手になれない理由を述べています。ノムさんは、菅野が投げて小林がリードすれば相手打線を抑えられる、巨人ファンはそのように考えているようだが、小林は菅野と息の合ったコンビになることが重要なのではない、菅野より1段も2段も下の投手の力を最大限引き出してあげることの方が大切だし、巨人の首脳陣も彼にはそれを求めているのだと、小林のリード面を問題として挙げています。ノムさんはさらに、菅野は球威、コントロール、スタミナ、メンタルとあらゆる面において非の打ちどころがない素晴らしい技量とタフさを持ち合わせている、相手打者が菅野のストレートを狙っていてもそれを上回る威力があるため容易に打ち返せない、それゆえに自責点が少なく防御率も安定しているということは、菅野とバッテリーを組んでいる時の小林は、彼のリードが素晴らしいから相手打線を抑えているのではなく、菅野の球威やボールのキレが打者の想像をはるかに上回っているから抑えられているとも考えられると発言。ノムさんは、小林のリードがいいから抑えられた、小林のリードがいいから勝ったと言われるほどの捕手にならない限り上昇軍団の正捕手にはなれないと語っており、また同時に、 WBC の時などはリードの総合力はいまいちでも、時折見せる大胆なリードに巨人の正捕手になれるメンタリティを持っているとも言及しています。原も小林のメンタルの強さを評価しているからこそ、あえて厳しい言葉や対応をしているのかもしれません。2021年シーズンには小林は試合終了後に原とのハイタッチをスルーする強心臓っぷりを見せています。この両者のハイタッチスルーは、原にも小林にも高橋が監督時代に救援で見せた行為のネタ的な要素はあるのかもしれません。しかし小林の変化を感じたのか、今シーズン原は小林を積極的にスタメンとして起用し、小林を副主将に任命しました。原は大城と小林を併用していく方針を明言していますが、小林については守るという部分では一番と小林の守備能力は認めています。開幕前は大城一択という状況でしたが、開幕前になって一気に復調した小林の今シーズンの打撃が開花すれば、文句なしの正捕手に君臨するのは疑いようがないでしょう。最後までご覧いただきありがとうございました。今後もプロ野球の動画をどんどん出していきますので、高評価とチャンネル登録をよろしくお願いいたします。